てかね、見た？あのさ、ムチ、ムチ持ってたんだよね。あれさ、戦闘能力めちゃんこ高そうじゃない？え、ちょ待って、今日のやつもやばくないか？ちょ待って、今日出してるやつもやばくないか？これ。ちょ待っ、この手袋、グローブ、手袋、グローブ、このグローブエッチじゃないか？どっちかっていうと、そのムチに目がいっちゃって、あれが、なんか風間たちの未来なのかなって思ってたんだよ。これになったら叩かれたいかもしれない、確かに。なんか、多くのルイトモさんたちの気持ちがわかる気がする。ちょっと、この気持ちを忘れないうちにチャットしとこう。よし。満足した。そしてルイ姉からチャット返ってきたもん。ごめんよルイ姉、ごめんよルイ姉、風間の手袋フェチが爆発して。ちょっとみんなの誤解しないでね。ちょっとさっきさ、ちょっとルイ姉のね、あの手袋の話して、さっき思いっきり風間が、いや手袋いいだろうって 3D で見た時によく見えていいだろうってみんなにあの勧めてしまったんでござるが、ちょっとごめんね。ちょっと風間があの思いっきりあの好きすぎて語ってしまっただけでござるから、ちょっと許してね、本当に。ちょっと本当に許して。だって、ムチ持ってて、あんな手が荒れたら、誰だって目行くだろう。許して、ごめんごめん、ちょっと許してみろだろ、怒んないで。ちょっと、切り抜かないでください。ちょっとお願いします。これだけは切り抜かないでください。ちょっと手袋フェチって珍しいって言われちゃった。手が、好きなんだ。ルイね。許してくれ。変態ってことね、OK って。お願いします、切り抜かないでください。あー、はーい、やめてくれー。人生リセットボタンポチー、人生リセットのダンプチー、平成にネット上ダンプチー。